brush in hand, building a car filled with dreams. Gioro's camper van, the day of completion has come. When the engine starts, freedom spreads. Let's drive on roads not on the map. キャンピングカーに乗り続けること30数年、年齢とともに旅のスタイルも変わってきた。今の旅に合った理想のキャンピングカーが欲しい。そこで作ってしまえということで、このバスを手に入れた。そしたらですね、ここ後ろ向きのシートなんですけど、これはどうしても乗車定員取りたいんですね。こっちの前向きシートが結局作った椅子ではダメだということなので、乗車定員諦めるとして、後ろ向きはシートベルトさえつければ乗車定員が取れるということなんで、またね、シートベルトも椅子からつけるんじゃなくて床につけろということなんで、規格の E マークっていうマークがついたシートベルトじゃないとダメなんですけど、これ E2 っていうやつなんですが、E1 とか E2、E3、E4 とかってあるみたいなんですけど、この車の基準では E どれでも大丈夫だということなので、これを床から取り付けます。で、床に取り付けて、ここを上に出してこようと思ったら、どっか通すとこが必要なので、シートベルトの通るスリットを背もたれの辺に作りたいと思います。ここはどうやって開けるかな。さて、どうやって開けましょう。
シートベルトを床に取り付けていくんですけども、このネジがまたね規格で決まってるネジで、ユニファイネジ細めっていうやつなんですけども、16分の7インチ、なかなかその辺には売ってないネジですね。でもともとこのシートベルトには短いものがついてたんですけど、到底ね床を貫通して裏と表から縫い付けるのには届かないので、長いのを買ったんですけど、それがまたね高いんですよね。計算書をつければ 10mm のネジでもいけるらしいんですが、ややこしいんで、もうちゃんとしたものを買いました。はい。こんな感じで他もネジ締めていきましょうかね。これで OK やね。シートベルトできました。それであとここの天板やね。ここの板、これをね、これじゃ開かへんから、こっち向きかな。こう開けれるようにしようと思ったら、あと何センチぐらいカットしたかな。もう一個ここに板打って悩みますな。このね椅子の天板が外れるとダメらしいんですよね。外れるものは積載物になっちゃうので、これが積載物となると、これが外れると椅子にならないよねということなんですよ。外れないように蝶つがいかなんかでくっつけとかなきゃいけないということですわ。キーを入れてこう開くようにするか。ここね入るもんね、とりあえずね。これね今切ってきてここはめます。よいしょ。であとはこの後ろにここ蝶つがいをつけたら OK ですね。ここね蝶つがいこっちとこっちとつけてね、こう開
くようにしました。はい。よいしょ。はい、拭きました。これね、ベッドのすのこなんですけど、一生懸命ね、ベッドマットカバー、何年素材で作ったんですけど、やっぱりベッドの上のクッションは登録に必要ないということなんですよ。ほんまね、それやったらめちゃめちゃ高い何年素材の布使わなくてもね、普通の布でベッドカバー作っても、というかベッドカバーなしでもよかったんですけどね、スプリングマットなんでね、ほんまもうね、嘘の要件ばっかり教えられて、結局最後に通す時にはそれが違うとかね、言うんですよ。ほんまいい加減にしてほしいですね。でまあ結局ね、正しい要件は固定ベッド。これは、マットはいらない。登録に必要ありません。それと固定の場合、これがね外れるとベッドとして見なせないので固定してくれということです。すのこでもダメなんですね。一応調べるとですね、皆さん結構8センチの隙間やったら大丈夫とかっていう話もあったんですけど、それは間違いで1センチ以上の隙間があるとダメです。それでまあこんなすのこで行く場合はですね、この上にマットとか乗せて平らにする必要があるということで、例えばマットとかね、こうつなぎ合わせた場合にその隙間とかがあるじゃないですか。例えば4つのマットをつなぎ合わせると結構な隙間が空くんですけど、この真ん中にね、十字になるところにね、そこの穴が8センチ以内であればベッドとみなしますよということで、このベッド自体の台の隙間の話ではないんですね。このマット一生懸命何年素材のカバーで作ったんですけど、これを乗せて通す場合、中の何年証明も必要だということが判明しました。このマットを結局使えないので、このベッドを木の台のままで通そうとすると、これを固定しないとダメ。隙間が1センチ以内でないとダメということなので、この上にね、板を張って固定したいと思います。端っこが若干狭い。ちょっと切ってくるか。にしてもこの端っこちょっと床止めてないとギコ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 うるさいな。よいしょ、こんなもんかな。はい、これで板が固定できたんで、これでね、検査に持っていける状態です。キッチンの台の下、バッテリーのメンテナンス工の上なんですけど、ここにね、ちょっと板を貼ろうと思います。このままじゃね、さすがにちょっとあんまり見栄えも良くないので、せめてね、ここだけちゃんと蓋して、まあここゴミ箱とかね入るスペースになるんですけど、まあ、そんなにねたくさんのゴミ入れるスペースはいらないと思うんですが、
一応缶瓶と、燃えるゴミとね。で、その上にちょっと一段引き出しを作りたいなとは思ってるんですけどね、この電気のパネルの下あたりにね、ちょっと。で、その引き出しの下にゴミ入れ作ろうかなと思ってます。とりあえずね、ここの下の蓋を作りたいと思います。はい、板を作ってきました。縁もね、これ合わせて切ってきました。そして、下ね、こっちには台をつけてきました。よいしょ。これが、こんな感じで、ここギリギリやったね。これをちょっと、こんな感じでちょっと固定した方が、なんか固定しようか。バンド、なんかちょっとバンド探してきます。ハッチの蓋。これね、外してたんで、こっちの留め金具も戻して、ここをね、やっていこうと思います。ここにも30ミリのあれを棒を入れとかんと、あれやね、レールつけるスペースがない、スペースいうか台がないからつけんとダメですね。こんな300度こんなとか。40、これで42センチ、43センチ弱、43センチ弱。ここのね、外交が50センチ ×50 センチ以上あるとダメだということなんで、ここのね、引き出しのスペースとりあえず先に作りました。
こう色この板色塗ってからここ貼ります。白にね。ここもね。で、この間に引き出しが入るというわけです。はい、ここですね。これ今、ペンキを塗った、板をはめました。ここにはめるんですが、入るかな？ちょっと接着剤をつけんとダメですね。一応入りますね。OK ですね。こんな感じになります。ちょっと後で接着剤つけて取り付けたいと思います。で、ここね、引き出しなって、ここゴミ箱スペースになるんですけど、FF ヒーター入ってる横ね、ここにも引き出しがつく予定だったんで、ついでにこれも作りました。で、ここレールがついてね、引き出し、こっち引き出し、ここは蓋つけてね、こいつがここにつきます。あとは、マルチルームのラップルの固定だけですね。なんかスライドするようにね、レールつけて固定したいと思います。まあね、その要件以外にもね、いろいろするとこあるんで、そっちも並行してやっていきたいと思います。車中泊、キャンプ、旅、登山などのアウトドアの動画はサブチャンネルにアップしています。こちらのチャンネルもぜひ見てくださいね。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。クリア海風の場所